このねこれを機に、まあ、なかなかさちょっとみんなに会えなくてさっていう時間とかどうしてもやっぱすごいね自宅にいる時間が今多いなっていう感じで、だからなんかせっかくだからと思ってなんかすごいさ家族とかともねなんかいろいろ話しててなんかそう私新しい趣味をね見つけようってことでねこちらを購入というかこちらを購入したんですよ。じゃじゃーん、ベースかっこいい。楽器全然やったことないのに急にベースに手出すっていう、そうベースを今日届いたばっかりなんだけど、そうさっきだからね放送始まるこの配信する2時間前ぐらいにやっと届いてうわやったーと思って全くやったことないんだけど、そうだからちょっと家族とかにもねちょっと家族がなんかねすごいんだよ私の家系ね、言ったことあるかもしんないけどそもそも両親がなんか趣味でバンドとかをやってたのよ。でなんか母はこうバンドのコーラスやったりとかで、父はなんかキッスさんのなんかコピーバンドとかやってたりとかでやってたりとかお兄ちゃんもなんか趣味でなんかその趣味でなんかバンド組んでたりとかして一式できるのよ、そうギターとかベースとかも。で姉もなんかそのやってたりとかして、でなんか私だけ家族で今までなぜか楽器をやってこなくてそういうのに触れてこなくて、私はなんか歌を歌うのがすごい好きだったのね。だから音楽そういうなんか共通したなんかお兄ちゃんとかそのバンドとかはあんまりなんか好きになんなかったけど、でもなんか音楽っていう広いねジャンルで言うとすごい好きだったんですよ。で一人だけやってなくて、でなんか始めたいよみたいな話をなんかねいろいろこう家族とかそのなんかお姉ちゃんとかと話しててなんかじゃあベースやったらみたいな話になってやるって言ってベースを始めることにしました。はい、で可愛くないしろ、そう7日バンド本格的、いやでも私ほんと初心者すぎてできないからそうだから今日からガンガン練習の日々が始まる、そうなんです。なので皆さんにはお優しい温かい目で見守っていただければ、またなんかツイッターとかにも進捗をこうまあもう見せてしまったからにはねやらなきゃいけないので、今はすごいやる気あるけど始めたら全然分かんなくて心折れるなんてこと絶対あると思うんだけど、だからこそ皆さんに今報告しました。私がこのままないものにしないようにベースを私は頑張るよっていう意思表示で今みんなに見せたのでどうぞ温かい目で見ていただけると嬉しいです。